野田川は、京都府与佐郡与佐の町を流れる二級水系の本流。日本三系の天の橋立ては、野田川が運んだ砂によってできたとも言われている。河川改修を機に、2008年頃から白酒の素上が見られるようになり、旧茅谷町小屋地区の上流部で産卵が確認されている。2021年、令和3年10月24日にも2匹の酒の、 素状が確認され、鮭が素状する南限の河川と見られている。京都丹後鉄道の橋梁から上流大江山山系を水源として橋を発し、よさの町を北向きに縦断しながら阿蘇海に流入する。その流域は約9割が山林である。京都府の発表によると閉鎖性水域である阿蘇海の提出には大洋基神類が 京都府の中では高濃度で含まれていることもあり、阿蘇海の提出改善のためのシーブルー計画が進められている。2007年には野田川流域を囲む山地部が丹後奄の橋立大光山国定公園に指定された。この川をなお冠した野田川町という町があったが、2006年3月1日に流域つながりの縁で隣接の岩滝町、茅町と合併し、 新住所を定める際に、旧町名を残さないこととなったため、野田川というあざなは合併と共に消滅、川の名前としてのみ残ることとなった。ありがとうございます。